雪子姫の白馬の王子様探し、まっちゃん本気、見えないとこまで勝負しよう、ハートみたいなね。もう私のホストクラブをぶたてるぐらいの意気込みで、じゃあ行ってきます。おい、見たか今の。天城だよな。顔本人だったし。けど言ってることおかしくなかったか。しかもなんかバラエティ番組みたいな。なんだこれ。今までのもこうだったのか。どうなってんだ一体。なあ、わかってる。あ、番号知らねえぞ。あ、鳩中に連絡すりゃいいのか。明日は日曜だし、朝一でジュネスに集合な。お父さん早起きだったから一緒に起きた。帰り遅いって。出かけるの？留守番できるから。高気圧が張り出し、終日お出かけ日和の晴れとなるでしょう。続いて週明けの空模様です。晴れだって。洗濯物干そうと。一
かないの？悪い、お待たせ。バックヤードからいいもの見つけてきたから。見てみ、どうすかこれ。いくらペルソナあるからってゴルフクラブじゃ心もとないからな。つうわけでお前どっちにする？おっと、分かってんじゃん。これジュネスオリジナルブランド、歯は偽物。でもって俺は、あ、意外に両方ってあり、こんな感じとか。それともこうか。逆にこうとか。挙動不審の少年二人組を発見。刃物を複数所持。は？あ、いや、ちょっ、いや、なんでもないっすよ。これ別に万引きとかじゃなくて、いや、疑ってんのそこじゃねえか。てか別に怪しくないっす。あと、俺ら刃物マニアっていうか、あー、それも危ない話っすよね。とにかく詳しい話は署で聞く。それを床に置きなさい。手は頭の上。早く。いや、でも、これは…なんだこの野郎、やろうっちゅうの？お前、こういうバカをするタイプには見えなかったがな。今いろいろ起きてるのは知ってるんだろう。あちこちに警官が配備されてる。ったく、俺が偶然いなきゃ補導歴がついてたとこだ。すんません。え？じゃあいなくなったのってやっぱ天城屋の？ああ、でもまあ高校生だ。ただ家出とかってオチかもしれんが。今の天城屋って、ん？やっぱり？あ、いや、なんでもないです。こっちは今事件で忙しいっていうか、いろいろとデリケートなんだ。これっきりにしろよ。じゃ、帰ってよし。ごめんね。あれ、君もしかして堂島さんとこの？あの、ちょっと聞いてもいいですか？その天城のやつ、あ、つか天城屋の天城由紀子のことですけど、もしかしていなくなったんですか？え、ああ、まあ天城さんと友達なら。天城さん、昨日の夕方ぐらいから急に姿が見えなくなったって、ご家族から。土曜だから旅館の人はみんなキリキリ舞いで、夕方頃は誰も天城さんを見なかったって。ああ、でもまだ事件って決まったわけじゃないから。ただ失踪した人が霧の日になんてのが続いてるから。あ、君たち何か聞いてない？本人が例えば辛そうだったりとか。え、辛そう？ほら、一件目の殺人の前、例の山の穴が天城屋に泊まっててさ。山の穴、接客態度のことでおかみさんにひどい言葉で、おかみさんがストレスで倒れちゃって。ほら、天城さん、おかみさんの娘なわけだし。天城さん、家出とかほのめかしたりしてなかった？じゃないと、何か都合悪いことがあって隠れてるとか言ってるやつもいてさ。ああ、なんかこれ言っちゃいけないかも。
足立、部外者と立ち話してんな。コーヒーまだかよ。すみません。ごめん、今のなし。なあ、さっきの刑事、まさか。あ、いた！ちょっと何やってんの？すっごい探したんだから。いや、まあ、ちょっと誤解されてさ、後で話すって。それより天城だよ。え、もう知ってんの？携帯、何度かけても連絡つかなくて、家行ってみたら、ユキコ、本当にいなくなっちゃってて。やっぱ行ってみるしかないな。それより警察が妙なこと言ってる。天城が都合悪いことがあって隠れてるとか。天城のお袋さん、山の穴にいびられて倒れ、動機があって、しかも揉めた直後に山の穴死んだから。何よそれ、ユキコが犯人って流れ？なわけないじゃん。俺にキレんなよ、分かってるっつの。チックスション、やばい目に遭ってんの天城。だよね、とにかくそれからだって。警察こんなじゃ、やっぱ俺らが行くしかないだろう。私も行く。行くからね、絶対ユキコ助けるんだから。大丈夫かお前。けど、参ったな、丸腰なんだよ。武器？私知ってるよ。とにかく、一緒に来て。ほら、ここ。な、何や？一応、工房？金属製のいろんな刀とか売ってんの。おかしいだろ、なんで知ってんだこんな店。あ、わかった。お前カンフー映画の見すぎで。違うっての、男子が言ってたの。武器とか鎧とか売ってるって。ほら、これとか強そう。けど、重いかな。なあ、里中、やっぱ危ねって気持ちはわかるけど。わかってない！わかってないよ！ユキコ、死んじゃうかもしれないんだよ！私、絶対行くから。なーに、大丈夫だって。運動神経だったら負けないんだから。あのさ、真面目に言ってんだ。向こうのこと、いろいろわかんないだろ。忠告聞けないなら、来ないで待ってろ。行く気なら、体守れる防具とかだけ、ここで用意してくれ。わかったよ。けど、どれ選んだもんかな。なあ、俺の分も見立てしてくれないか。お前、今んとこ戦力的に切り札だから、お前が戦いやすいのが一番いいと。
っちはもう買ったよ。そっちは？つか、俺らここで武装しちゃったらまた警察連れてかれるよな。かといってジュネスの中、こんな物騒なもん下げて歩けないし。制服着ちゃえばよくない？上から。結構わかんないと思うよ。しょうがない。それで行こう。じゃあさ、一旦解散して準備しようぜ。夕方のセール終わんないと店も混んでるし、警察いたら3人一緒じゃ目立つだろ。じゃあ後でジュネスのフードコートにし。では、しばしお時間を拝借するといたしましょうか。お待ちしておりました。あなたに訪れる災難、それはすでに人の命をも奪い取りながら迫りつつある。ですが恐れることはございません。あなたはすでに抗うための力をお持ちだ。いよいよそのペルソナ使いこなす時が訪れたようですな。あなたのペルソナ能力はワイルド、それは正しく心を育めばどんな試練とも戦いうる切り札となる力。私どももそのためのお力添えをしてまいります。私の役割、それは新たなペルソナを生み出すこと。お持ちのペルソナカードを複数掛け合わせ、いわばペルソナの合体でございます。あなたはお一人で複数のペルソナを持ち、それらを使い分け、そして敵を倒した時あなたには見えるはずだ。
自分の得た可能性の芽が手札としてね。時にそれらはひどく捉えづらいこともある。カードを手に入れられたならぜひともこちらへお持ちください。しかもあなたがコミュニティをお持ちならペルソナはさらに強い力を得ることでしょう。あなたの力はそれによって育っていく。右手に見えますのはペルソナ全書でございます。お客様がお持ちのペルソナを登録されることでご利用の際は、それともう一つ、今宵はあなたの旅をお手伝いさせていただく。マリ、分かってる、聞こえてる。そっか、そういえばあったかも。だから見たことあるんだ。失礼いたしました。彼女の魂は未だ幼く。うるさい、余計なこと言わないでよ。ご覧の通りでございます。ご無礼があるかもしれませんが、見習いとご理解いただいてどうかお許しください。マリーが取り扱うのはスキルカードでございます。カードを用いることでお客様のペルソナに、また彼女はお客様がここではない世界と絆を結ぶための、こちらは追ってマリーより ご利用の際は本人にお気軽にお申し付けください。覚えておいでですかな。いざあなたの運命は節目にあり、謎が解かれねば未来は閉ざされるやもしれない。言葉の通りでございます。戦いに敗れる以外にも終わりはあり得る。夢お忘れになりませぬよう。次にお目にかかります時はあなたは自らここを訪れることになるでしょう。楽しみでございますな。ではその時まで。制服、日曜だからちょっと目立つな。もうじきタイムセール終わるから人も少なくなるはずだ。そろそろ行くか。里中、やっぱりお前行くからね。絶対無理すんなよ。
わ、本当にあん時のクマ。何やってんだお前。見てわからんクマ、いろいろ考え事してるクマ。それでクマはこんなに困ってるのに。あ、ダジャレ言っちゃった。うぷぷ。で、何か分かったのか。ま、考えても無駄かもな。お前中空っぽで脳みそもねえだろうし。しっかりだ。けど、確かにいくら考えてもな。うっさいよあんたら、くだらないこと言ってるば。それよか、昨日ここに誰か来たでしょ。なんと、クマより鼻が利く子がいる。クマ、お名前何。クマ、お名前知恵だけど、それはいいから、その誰かのことを教えてよ。確かに昨日、君らとお話ししたちょっと後くらいから誰かいる感じがしてる。クマ、天城なのか。クマは見てないからわからないけど、気配は向こうの方からするクマ。多分あっちクマ。あっちね。みんな準備はいい？おう。ここ、お城？もしかして昨日の番組に映ってたのここなのかな。あの真夜中の不思議な番組、本当に誰かが撮ってんじゃないんだな。番組？知らないクマよ。何かの原因でこの世界の中が見えちゃってるのかもしれないクマ。それに前にも言ったでしょうが、ここはクマとシャドウしかいないんだってば。誰かが撮ってるとかそんなのないし、初めからここはこういう世界クマ。初めからこういう世界って、それがよくわかんないっての。君たちは、君たちの世界のことを全部説明できるクマ？とにかく、その番組ってもののことは、クマも見たことないからわからんクマ。っていうか、本当にただこの世界が見えてるだけなの？そもそも、ユキコが最初に例のテレビに映ったの、いなくなる前だよ。おかしくない？大体あのユキコが逆なんとかってありえないっつの。逆なん？俺もびっくりしたぜ。確かに普段の天城なら絶対言わないよな、あんなこと。もしかして前に俺に起こったことと何か関係あんのか？いろいろと分からないけど、君たちの話を聞く限りだと、その番組ってのその子自身に原因があって生み出されてるって気がするクマ。ユキコ自身があの映像を生み出してる？なあ、もうどういうこと？わけわかんない。ねえユキコ、このお城の中にいるの？聞いてる限り間違いないクマね。でさ、逆なんて。
ここにユキコが。私、先に行くから。なあ、おい、一人で行くなって。まったく、俺らも行くぜ。ここにもいるよ。倒したとき、あなたには見えるはずだ。時にそれらはひどく捉えづらいこと。
相棒、頑張れー。大丈夫か先生、誰か回復を。頼むぜ、ペルソナ。階段発見。無事か、さ、里中。赤が似合うねって。あま、私、ユキコって名前が嫌いだった。雪なんて冷たくてすぐ溶けちゃう、儚くて意味のないもの。でも私にはぴったりよね。旅館の跡継ぎって以外に価値のない私に。だけど
知恵だけが言ってくれた。これ、天城の心の声か。確か、小西先輩の時も聞こえた。そして多分、この場所はユキコって人の影響でこんな風になったクマ。ユキコ…知恵だけが私に意味をくれた。知恵は明るくて強くて何でもできて、私にないものを全部持ってる。私なんて知恵に比べたら、知恵は私を守ってくれる。私そんな資格なんてないのに。優しい知恵。ユキコ、私優しい知恵。あれってまさか陽介と同じクマ。抑圧された内面、それが制御を失ってシャドウが出たクマ。ユキコが、あのユキコが自分には何の価値もないってさ。あんた、何言ってんの。ユキコってば美人で色白で女らしくて、男子なんかいっつもチヤホヤしてる。そのユキコが時々私を卑屈な目で見てくる。それがたまんなく嬉しかった。そうよ、ユキコなんて本当は私がいなきゃ何にもできない。私の方がずっと上じゃない。違う、私そんなこと。どうすりゃいいんだ。私はあのユキコに頼られてるの。だからユキコは友達。手放せない。ユキコが大事。そんな、私はちゃんとユキコを。今まで。けど、ここでは違うよ。いずれその時が来たら、残るのは、あたし。いいよね。あたしもあんたなんだから。
邪魔すぎ。わら、なに、あんたら本物さんをかばい立てする気だったら、痛い目見てもらっちゃうよ。うるせえ、おとなしくしやがれ。里中、ちっとも辛抱だからな。さーて、そんな簡単に行くかしら。ウソラ、勝負、ペルソナ。さて、いい返事だ。どけどけ。ざまつけ。虫虫が。Thank you.
勝負！ペルソナ！Thank you.
来たぜ。頼むぜ、ペルソナ。泣き招け。うわ、
里中、大丈夫か？さっきのは。何よ、急に黙っちゃって。勝手なことばっかり。よせ、里中。だって。こいつの言う通りだ。俺もあったんだ、同じようなこと。だからわかるし、その。私の中にいた。ずっと見ないふりしてきた。どうしようもない。でも私はあんたで、あんたは私。私、その、アンナだけど。でも、ユキコのこと好きなのは嘘じゃないから。バカ、そんなの分かってるっつの。おい、里中。平気、ちょっと疲れただけ。平気じゃねえだろう、どう見ても。それに多分お前、俺たちと同じ力使えるようになってるはずだ。え？なあ、どうする？そうだな、里中を休ませないと。勝手に決めないでよ。私まだいけるんだから。別に信じてないわけじゃねえよ。俺たちと同じ力があって一緒に戦えるなら回復し、そのためにも一旦戻って体勢を立て直すべきって言ってんだ。でも
ユキコはまだこの中にいるんでしょ。あ、私、さっきのがユキコの本心なら、私、伝えなきゃいけないことがある。私、ユキコが思ってるほど強くない。ユキコがいてくれたから、二人一緒だったから大丈夫だっただけで、本当は…なら、それを伝えるためにも、まず君が元気になるクマ。ユキちゃんは普通の人クマ。ここにいる影は普通の人間は襲わない。襲うのはここの霧が晴れる日クマ。それまでは天城は無事だってことだな。まず間違いないクマ。どういうこと？どうやら俺らの世界と霧の晴れる日が逆さらしい。ここが晴れる日、俺らにとったら霧が出る日に、被害者は影に殺される。つまり一旦外に戻っても町に霧が出るまでは天城は安全ってことだ。間違いない。前の山のアナや先輩の時も状況は同じ。知ってるだろう、二人とも死体が発見されたのは霧の日だ。ここでもう一人の自分に殺されて。霧はだいたい雨の後に出るんだけど、街はここんとこ晴れ続きで、すぐ雨が降るって様子じゃない。大丈夫だって、戻ったらすぐ天気予報チェックしよう。でもだからってやっぱりここまで来て引き返せないよ。ユキコがいるのに、一人で怖い思いしてるのに。じゃあこの先どんくらい進めば天城のところに着くんだよ。それは…敵だってこの先もっと強いやつが出てくるかもしれない。なのに無理してやられたら、俺たちは絶対に失敗できないんだ。違うか？一人で勝手に突っ走っちゃって。気にしてねえよ。天城は必ず俺たちで助けるだろ。入った時より疲れた。頭もガンガンするし、花村たち平気なの？ああ、そうか。お前メガネしてないな。あ、
そういやメガネしてんね。目悪かったっけ。お前どんだけテンパってたんだよ。じゃんじゃじゃーん、ちえちゃんにも用意してあるくま。はい、ちえちゃんの。うわ、なにこれ、すっげえ。あるなら早く出してやれっつの。今用意したんだクマ、いきなり連れてくるから焦りクマ。なるほど、そういうことなんだ。モヤモヤん中どうやって進むのかと思ったよ。ねえ、これもらっていい？マッチのランクマ。今日のところは仕方ないけど、でもこれでリベンジできそう。二人とも勝手に行ったりしないでよ。じゃあ約束だ。俺ら全員の約束。一人では行かないこと。みんなで力合わせなきゃ事件解決どころか天城だって無事に助けられない。うん、そうだね。よし、じゃあ明日から放課後はできるだけここに来よう。ああ、もちろん学校ない日もな。なあ、俺お前にリーダーやってもらいたいんだけど。最初にこの力を手に入れたのはお前だし、それに戦う力も。だからお前が探索のペース決めて俺らがついてくってのがいいと思う。お前にならついていける。そう言ってくれると思ったよ。俺はほら、参謀向き？頭いい人のポジションでさ。私も賛成かな。君がまとめてくれるなら、なんか安心。クマも賛成かな。君がまとめてくれるなら、夜も安眠。クマ、黙っててくんない？私今、疲労がピークだからさ。よし、とにかく今日は休んで、まずは天気予報の確認、忘れんなよ。あと、準備も万端にな。以上、全国のニュースをお伝えしました。なあ、ちょっといいか。お前、妙なことに首突っ込んだりしてない？昼間の署でのことだ。もしかしてまだ何か言ってないことがあるんじゃないか？悩みでもあるのか？こっちも仕事に追われて相手もできず悪いとは思ってるんだが。どうしたの？喧嘩してるの？いや、喧嘩じゃない。警察じゃないよ、ここ。こっちはお前を預かる身なんだ。おかしなことには首を突っ込むなよ。いいな。気象情報です。西からの高気圧の影響で、この先しばらくは春らしい晴れ間の覗く日が続くでしょう。
このお姉さんがお天気決めるんでしょ。だってお姉さんが晴れって言うといつも晴れるよ。いや、お姉さんが決めてるわけじゃなくてな。まあいい。I don't give an explanation.